今日は袖張り右の腕、小さいのを遊んでみたいと思います。ちょっと当たり向いてないね。はい。袖見ても結構いい方、知れちゃいますね。はい、今日はリハビリも兼ねて、ザコ釣り、ワカサギ、ロッコ、ピンクで楽しんでみました。大きいのも釣れて、釣り終わったっていうのは、鳥の餌にしたいと思います。30匹釣れましたね。すごい、いっぱい小さいのから。